私が生まれ出ずんば、世は平穏のままであった。天下は破れれば破れよ、世間は滅びるならば滅びよ、人はどうであれ、我が身さえ風紀ならば、他よりは一段と華やかに振る舞おう。待たせた。私も共に参りたい。打ち負かせて心のままにせさすべし。義満様、私は私の手で祭り事がしたい。あなた様のように気高く誇らしく。あの川で折り重なるのは上で命を落とした者たちであるという。それは荒れた自然がもたらしたもの。違う。大量の決断ができなかったこの私が元凶である。足利家の命運は義人に託されている。滅相もございません。まだ上様もお方様もお若い。頼む。呪いの続く限り私は子宝に恵まれぬであろう。様々のことに触れつつ嘆くぞよ、道定かにも納めぬみよ。所様、若君が将軍をお継ぎになられること全くもって意義はございませぬ。ただ若君はまだお生まれになって日も浅い。今しばらくは
今出川様が適任かと。私と定近殿が支えます。心配は無用。ではせめて若君が独り立ちされるまで将軍は上様のままで。上様は一刻も早く譲りたいとのお心。さて上様は私と同じお心持ちのようにございましたが、私に手向かうおつもり。若君の後ろ盾を早膳殿にお頼みしたい。若君は将軍になるべくして生まれた子、母なら後押ししてやらねばなりません。どうぞこの親子をお助けください。親子の絆を横島な連中に汚されるのは我慢ならぬ。春くればまた打ち返す畑山、なお居酒屋の種をまくらん。少しでいい、声を聞かせておくれ。それで都へ帰ります。私が生まれ入れずんは世は平穏のままであった。それは違います。私はこれからもそなたを守るためだけに歩みます。声が聞けて落ち着きました。穏やかに過ごされますよう母は切に願います。
望み虚しく、応仁の大乱は戦国の世の幕を上げる。